してここもこうガシャンとやっ出来上がり完成すごいでかいでかどうもどうもこんにちは吉本プラモデル部ボークス好きと青吉カタクラブリザードです声どうした声どうしたトメですこんにちはトメマスです。今日やることは何ですか、トメさん。なんとこちらです。ダバーン、でかっ。でかいです、もう。はい、何これ。これですよ、ガンダム GP01 フルバーニア。下げましょうか、光的に。初めて見ました。今日はですね、3人でこの PG のGP01 作っていきたいと思います。できました。ここまで朝7時です。7時間やってるよ。この天使よく見るな、いろんなのがね。朝7時でーす。独房じゃねえんだ。はい、独房じゃねえんだよ。これフォークは最初に作ったあれ、またもう緩いね。やっぱりだよ。確かにすぐプラーンってね。これここに来て見えるここから。広いんですよ、ここ。こっち、ポークが作った方ですね。強調しないで、強調しないでくださいよ。強調しないでくださいよ。そんな日もあるでしょ。いや、ダメだよ。そんな日があっちゃダメだ。そんな日もあるでしょ。いいんだよ、ガンプラは自由なの。ガンプラは自由なの。そういうことではないでしょ。こういう意味で言ってんじゃないよ、多分。名人。はい、ということで、はい、はい、私が足を引っ張りに引っ張った結果、ほぼほぼトメさんとブリで完成させた PG が出来上がり。すごい、でかい、でかっ。まあ大きさ分かりやす、これ HG でかっ。ザクです。 HG のザクとかってこんなでかいんですね。 でかいですよ、もういろいろ細かいですよ。こういうところがこう稼働したりね、はいはい、手上げるときにここが当初全部手が手がかぶってます。手がない、はいはい、指が、あ、指がない。指どこいった。指どこいった。あとまあここ関節とかもね、こんだけ曲がりますから。すごい可動域、やば。可動域がすごいんですよね。こんな曲がるんですね。そうっす、ね。てかギミックがすごく多くないですか。おいおいおい。いや、これも外れて、はい、中のコアファイター。HG のだからぶっ倒れます。もう、はい、そのまま変形して、はいはい、コアファイターの状態にもできますし。はいはいはい。すごい。腕の可動とかどうですか。いや、曲がるよ、ほら。そうだ、こんだけ。よし、1回転できるってことですね、腕もぐるっと。あ、こう、はい、うん、あ、すごい。はい、できます。変にはなりましたけど、ちゃんと戻ります。胸のとこだって前出ますもんね。ここ、はい、あ、出る出る。だからここがハッチ開く。あ、すげえ、ハッチ開く。で、このなんかコックピットが見える。あ、すごい。手で全部見えない。だからハッチ開いて、はい、こうやって、ね、はいはい、ああすごいすごいすごい、はい、でここも分離して、ここが上が取れますから、こうやって。いやいや、ほらこうやって、でここはファイターの部分になってると。でちゃんと見るとここがコックピットに。あ、ほんとだ、すげえ。だからさっきのハッチが開いたらここにコックピットが見えると。ちょっとコアファイター出してくださいよ。コアファイター出します、せっかくだから。上半身がすげえ雑な感じで置いてありますけど、横に。ちょっとコアファイター、ここの。まあでもやっぱしっかりはまってってことですよね。そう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 。ここまでちょっとギミック多いのにしっかりはまってると、うん、こうやってやっぱ緩くなっちゃいますもんね、ギミック多いとね。あ、すごい、こういう風にここが中から出てきたってことですね。出てきたってことです。だって普通のプラモデルの中にこんなしっかりとしたコアファイター入ってないですもんね。ないないない。じゃあコックピットもこれ今こう入ってるからさ、はいはい、
こうなってるけど、はいはいはい、ちゃんとこうコマファイターになるとこうやって飛行機すげえくるって回って、おしかもちゃんとよく見るとちゃんとパイロット入ってる。そうですね、入ってる。こんな感じでポーズも取れると。はい、ビームサーベル取るポーズとかね。いやすごい、ね、すごい、さすが PG ですね。 PG8 時間3人で8時間いやかかったよ。2人だったら多分6時間。6時間。僕がいたことによって寝めましたけども、足引っ張ったからね。そんな面と向かって言うことないじゃないか。俺だってやったよちょっとは。確かにパーツを眠気のせいでガンガン間違えたけど、うん、そんな面と向かって言うことないじゃないか。全部逆につけてくからね。最初は優しかったブリもなんかだんだん当たり強くなってったわ最後。なんでできましたよ。よかった。1時間やってたのか。素晴らしい。すごい。はい、ということで今回は前編後編に分けて、はい、ガンダム GP01 のパーフェクトグレードを、はい、飛べまし、カタクラブリザード、はい、ポーク鈴木の3人で作ってまいりました。はい、動画のご視聴ありがとうございました、吉本プラモデル部チャンネル、チャンネル登録よろしくお願いします。この動画がよろしければグッドボタンよろしくお願いします。 Twitter、Facebook もやってますのでよろしければフォローお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。